それではご紹介いたします。黒川慎一郎さんです。おはようございます。おはようございます。黒川慎一郎です。よろしくお願いします。以前はね、あの黒谷兄弟ということでお越しいただきましたね、はい、誰ですか。いや誰ですかじゃなくて、はい、いやいやお越しいただいたじゃないですか、黒谷兄弟の。えあれなんかね、でも、この頃よく言われるんですよ、黒谷兄弟さんですかって。あれなんか谷さんも同じようなこと言ってましたよ。これ俺よく言われるんですよみたいなこと言ってましたけど、よく言われるんですけどね、あの身長も180ぐらいだって。全く一緒なんですよね。あの生まれも静岡だって聞いてたんで。そうそうそうなんです。なんか似てるなと思ってるんですけど、全然違うんです。あ、そんなに違うんですか。そうなんです。全否定。全然違う。いやでもやっぱり似てますよね、はい、似てるんですけどね。あ、そうですか。喋り方もそっくりですよ。そうですかね。全くもと同じなんですけどね。まあまあそれはそれでね、はい、あの大きなイベントで楽しく仕事してらっしゃるから素晴らしいと思います。でメダカの愛好家としても有名ですけど。そうです。ありがとうございます。愛好家ですよもう。はい、はい、前回前々回ですかね、出させていただいた時にメダカを初めて買ったというお話をさせていただいたんですけども、うん、はい、でメダカも買ってるってこと。そうだ、メダカを、うん、去年夏頃に、テレビで風水にすごくいいって言われて、金運と、あ、金運アップ、はい、あと仕事運がアップするって言われまして、カブトムシはどうなんだろう。カブトムシは全く関係ないじゃないですかね。それでも育て始めましたら、あ、こちらが最初は何からどうして始めたの。最初はお祭りで、こういう水草に卵がついてるっていうのを買ったんです、うん、あ、1本こう買ったのが1000円で、うん、で魚屋さんで、金屋さんで、うまくいけば育ちま す, ちます。失敗したら1匹も育ちませんって言われて、最初5匹生まれて、5匹、はい、でみんな死んじゃって、その後30匹生まれて、ほらほら、みんな死んじゃってから30匹ってどっから出てきたんですか。30匹もう盛りついてた。盛りついてた。あ、卵が、卵が、なるほど、何個ついてるか分かんないわけですね。そういうことなんですね、はい、今この前水槽で水を変えた時に数えたら300匹超えてましたね。すごいですね。あれからずいぶん増えましたね。あら、どれぐらい増えたんですか。はい、最初卵からスタートしたんですけども、今は500匹ぐらいでしょうかね。そういうのって1匹ずつか、どんな風にして数えて500なんですか。きっとそういう番組で言われるだろうと思いまして、水替えの時にこう1匹ずつこう、数えたんです、え、じゃあ本当に1匹ずつ数えてるんですか。300匹まで数えました。300匹まで、で見たらまだまだたくさんいたので、まあ、これはダメだなと思って、同じ箱をもう1個用意しまして、バーッと入れたら、こっちの300匹よりちょっと少ないなと、はい、で、まあ、500ぐらいかなという、あ、なるほど、はい、じゃあ300まではちゃんとしっかり数えて、はい、あとは目分量という。そうですね。でもメダカの学校に通わせてますので、こうみんな一列に綺麗に並んでくれたので、すごく数えやすかったです。そうなんですね。ちょっと見てみたいですね。見てみたいですね。どういう訓練をしているのかね。本当にしつけがいいんです、すごく。じゃあそれを写真で撮っていただいてます。はい、はい、あ、あるんですね。あります、あります。あ、これが学校ですか。そうなんです。はい、手前にあるのが、ええ、はい、メダカの学校です。うわー、はい、そうなんですね。これやっぱりあ、これメダカ、あ、色も結構いろいろあるんですね。メダカで色がついてるの。はい、いろんな色がいまして、うん、まあ、普通のメダカっていうんですかね、ええ、よく見るようなちょっと肌色っぽいのとか、ね、うん、黒っぽいのもいますし、ええ、赤いのもいるんです。あら、楊貴妃というなんですけども、ああ、白いの、はい、へ、なんかそういえば大川栄作さんも前回お見えになった時にメダカが500匹びっくりしたんですが、そうですかって言ってましたよね。育ててるっていうのは聞きましたけども、ね、大川さんも500匹ぐらい、じゃあ大川さんを超えるように一生懸命頑張ります。僕は頑張るんじゃないですけどね、メダカが頑張るんですよね。メダカがね、頑張って、はい、でもあんなカラーのこう赤だと黄色とかあるんだったら、はい、なんか育ててみたくなりましたね。結構ここだけの話ですけど、メダカって今1匹すごい高いんですよ。そうなんですか。繁殖させると1匹5万円っていうメダカもいるみたいなので、1匹5万円のメダカ、はい、僕はちょっとそこまでできないんですけど、大川栄作さんの5万円って言ってびっくりしたけど、1匹ぐらいいるんじゃないですか。いるかもしれないですね。そうですよね。じゃあ今日ちょっと帰って1匹ずつまた、そうですね、何がどこが違って5万円なのかを一回知らせてください。で、ね、はい、でその5万円をください。わかりました。わかる。それが一番早いですね。そうですね。はい。まあ、それよりも、はい、歌の方をね、はい、コラボしたいと思うんですけど。はい。はい、それでは、黒川慎二郎さんと松前ひろ子で、あなた任せの夜だから聞いてください。
街角は燃える心の交差点。生かしてる生かしてる、ピンからキリまで生かしてる、はあなた任せの、あなた任せの、おおお夜だから、はあ、甘い夜風のささやきにいつか芽生える恋の花。信じてる信じてる、素敵な明日を信じてる、はぁ、あなた任せのあなた任せの、おおんおん夜だから。黒川真一郎さんと松前ひろ子さんで、あなた任せの夜だからでございました。はい、ありがとうございます。楽しかったね。楽しかったです。はい、ありがとうございました。はい、さあ続きましては、はい、はい、お歌手になっていなければ、うん、一体私は何になったでしょう。人生の引きこもごもを切々と歌い上げます、就活エレギー。はい、どうもすいません。どういうことになるか、もうねコントをね、はい、すごい考えてくれてるんで、私はそれを見るのが楽しみ。楽しいですね。はい、はい、ありがとうございます。歌手になってなければどうだったんですか。はい、そうですね、僕小さい時から時代劇がすごく好きだったので、時代劇、はい、水戸黄門とか遠山の喫茶とか育ちまして、うん、役者さんなんかもやりたいなと思ったんですが、セリフが本当に下手なんです。それである時、小さい時おばあちゃんに連れられて温泉に行った時に大衆演劇を、はいはい、梅沢富美男さんが、うん、はい、されてまして、ええ、それを子供ながらに見たときにすごい綺麗な人だって、そこからハマってしまって、うん、今も時間があると大衆演劇を見に、はい、行っております。はい、写真があるんですね。お、はい、これは何の時ですか。これはちょっとそういう紛争をさせてくれる、これ殿様ですよね。紛争だけをね、吉宗様みたいな感じになってますね。はい、そうです、そうです。かっこいい。さ、ね、そうですね、そういうところですね。やっぱりそうですか。はい、させていただいて。凛々しいです。あれ、ちょっと待ってください。痩せてましたね。もう完全にこれ俳優さんじゃないですか。本当ですか。時代劇の俳優さんですよ、これは。これ何年前の写真ですか。これ、7年、8年ぐらい前ですかね。ですよ、随分お痩せになってたようで。そうですか。今よりも。はい、ちょっと画面広げてください、画面をね。これはかっこいいですね。そのまんまなんかもう、はい、ねえ。ね、将軍様の役で生きる感じですよ、これは。今はもう、もう黒谷兄弟の方ですから。いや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 、そうですよ、黒谷兄弟。全然違う。あ、全然違う。すいません、間違えました。まあ、黒谷兄弟も一緒に伺っていただきましょう。はい。でも、どうなんでしょう、今からでもあれじゃないですか、その歌とお芝居、そうですね、性格ですから。まあ、で将来はその歌とお芝居の、まあ、宮本さんがやられてるみたいに、こう、ね、二部構成でやりたいなと思うんですけども、はい、なかなかやっぱりセリフって難しい、歌より難しいなと思うので、そうですね、今から勉強させていただいて、10年後ぐらいにやらせていただきたいから、ね、でも好きだからできると思います。そうですね、そうです、はい、なんかお好きなその時代劇のセリフとかそういうのあるんですか。どうですかね、何がありますかね、例えば、水戸黄門の
あの顧問様が控えおろう、そうこの門どころが目に入るのか、これいいじゃないですか。でも今の言い方って悪大感でしたね。悪大感はもっと悪い感じでした、ね、どんな感じですかね。控えおろうまいですね。こういう感じですかね。ちょっと勉強になりました、真ん中に出て両方、はい、あかっこいいなと思いましたよ。いや、はい、まあね、でも、はい、本当にお芝居もそうですけども、はい、なんかこれいろいろ充実しているという、はい、ね、コロナの時だからまたいろんな違うこともなさったとか、そうですね、あのコロナになってから始めたことはやっぱウォーキングを、あまりあのどうしても歩かないじゃないですか、電車を使ったりとかタクシーを使ったりすること多いので、まあ、この時期なのであの電車をの駅を3つぐらい歩いたりとか、はい、ちょくちょくして1日だいたい1万5000は歩くようにはしてますね。そんなにですか、はい、でも体にいいですからね。そうですね、はい、まあ、そんなことで体力もつけて、はい、で新曲も出された、はいはい、さあその新曲のお話をぜひお願いいたします、はい、あの東京演歌というタイトルなんですけども、はい、あの東京の下町が、はい、地名が、ね、たくさん出てきまして、北千住だったり小岩だったり、王子とか赤羽とか、うん、黒谷兄弟がなんかお店出したところも下町じゃない、そうですよ、あれは、そうですよ、錦糸町でしたからね、あれは錦糸町に出したいっていう、出したい、小岩に出したみたいな、小岩に出したんですか。そうなんで、なんで僕知ってるんですかね。そうですよね、そうついておってしまいました。そうなんです、小岩に出したって言ってましたね、ですからあの、はい、僕あのやっぱ小岩は好きですかね、やっぱね、あ、そうですか、はい、そのちょうど歌の中にも2番、今回はちょうど2番がね歌っておりませんので出ておりませんが、はい、2番で小岩っていう詩が出てくるんですよね。あ、なるほどなるほど。ですからあのね、あの下町には演歌のお店っていうんですかね、 あります CD ショップがありまして、僕も大変お世話になって、偶然今回その CD ショップの場所が散りばめて入っておりますので、 C でそこを選んだんじゃないですか。そうじゃなかったんですけど、でもあのありがたいことになりましたので、あのぜひその今回の東京演歌をその下町で歌いたいなと思っております。それでは早速黒川慎一郎さんに新曲を歌っていただきましょう。東京演歌です、どうぞ。夢にはぐれて流されながら上野にぽり北千住、ふるさとだより握りしめ寄ってつぶれる奴がいる。どうにかなるさ、なんとかなるさ、ああ誰が歌うか東京演歌。夜あたりベタの荒いじわガードくぐれば月あかり、どうにかなるさ、明日は来るさ、ああ誰が歌うか東京演歌。